皆さんこんにちは、滝沢勝成でございます。近頃私がつらつらギターを弾きながらベラベラと喋り続けるという雑談動画を配信させていただいているんですが、その動画がですね、どういうわけかたくさんコメントをいただいたりと、なんか好評をいただいてしまっているので、私調子に乗りまして、続編でございます。わー、おしゃべり動画続編でございます。機材紹介動画という名の雑談動画続編でございます。わー、今日紹介させていただきますのは、今日紹介するふりをさせていただきますのは、こちら、ヤマハの SA90 というヤマハのね、このセミアコシリーズのギターでございます。で、このギターですね、まあ僕が持っているギターの中でもとりわけ古い機種なんですけれども、まあ結構ね、見た通り、なんかメッキが剥がれたりとか、打痕があったりとかしてね、結構くたびれ具合があるんですが、まあぶっちゃけ、パッと見た感じ、何年製造だと思います？いくつ生まれだと思います？何年生まれだと思います？一応ヒントとしては僕が1983年9月生まれなので、それよりも年上です。83年9月よりも年上でございます。さあ、guess how much じゃなくて、guess how old it is かな？ちょっとわかんないけど。何年生まれでしょう？こちら、ヤマハの SA90。カッチカッチカッチ。よかったらコメント、チャットで、それぞれ書いてみていただけたら幸いでございます。何年生まれでしょうか？わーん！正解を発表しますと、1973年9月生まれでございます。ババン！だからね、僕のね、ちょうど10歳年上なんですよね。僕は83年の9月。で、この人は73年の9月。なので、ちょうど10歳年上なんですよね。すごいよね。50年前のギターだぜ、これ。50年前のギターが今もこうしてこの音楽を奏でてくれているというこのロマンといったらなんてエモーショナルなって感じがするんですけども、どうでしょうか。で、こう73年9月になんでそんなね、詳細知ってるんだって話になりますと、実はこれね、ヤマハさんに直接聞いたんですよ。ダメ元で、トロロって電話して、すいません、シリアルナンバーからギターの生存年月日とか、なんか機種名とか分かってとかしませんかねみたいな感じで聞いたら、分かりますよ、少々お待ちください、担当と変わりますみたいな感じで言ってくださって、変わりました、シリアルナンバー何番ですかみたいな感じで聞いたら、XXX、少々お待ちくださいませ。お待たせしました。そちらのギターは、ヤマハの SA90、1973年9月製造ですねって言ってくださって、そうなんですかみたいな。そうですね。当時 SA90 ってモデルがありまして、30、60だったんですけど、みたいな感じで。ちょっとね、その辺のこの話とかも、ね、ヤマハさんが直接、聞いたというですね。すごいよね。50年以上前のギターの資料が電話一つですぐ取り出せるんだぜ。ヤマハすげえなってちょっと思いましたけども。ヤマハすげえなっていうのと、そんな古いギターなんだっていうことにびっくりしたっていうね、その二つの驚きでございました。だから僕もそのヤマハに問い合わせをするまでは、実はこのギター何年生まれだとか知らなかったし、そもそもその SA いくつなんだと。もうヤマハの SA シリーズさ、もうずっとこう年代さ、たくさん機種バーってあるからさ、もういくつなんだこれはと。もう100、200、300、なんか2000とか3000とかいろいろあるんですよ。もういくつだこれはと思ってたんだけども、実は、90だったと。驚き。そう、73年って言うと、その SA シリーズ、このセミアコンシリーズがね、発足当時、最初のシリーズなんですよね。で、その30、60、90とある中で、まあその60、30と何が違うのかちょっとわかんないんだけども、まあ当時としてはその定価9万円の上位グレードだったということで、まあびっくりみたいな、そんな驚きもあったわけでございますよ。まあ50年前の定価9万円っていう物価がどのぐらいの価値なのかちょっとわかんないんですけれども、まあ結構ですよね。50年前の9万円っていうと結構ですよね。まあなかなか当時としても高級品だったんじゃないかなって感じがするんですけども、そのヤマハ90の SA90 の音を今日はですね、ちょっと前置き長くなりましたけども、たっぷりと楽しんでいただこうと思いますので、よかったらほんと楽しんでいただけたら幸いでございます。この動画見終わる頃には皆さんはきっと SA90 欲しいわーいみたいな感じでメルカリとかヤフオクとか覗いてしまってると思うんですが、なんか J ギターとか覗いてしまってると思うんですが、もしよければ、いろいろ試していただけたら、幸いで探してみたりとかしていただけたら幸いでございます。よろしくお願いします。では、思想環境。ヤマハの SA90 からベビーのケーブルで、ビビーのケーブルでスパーク40に行きまして、スパーク40の前にブルーのハミングバードと、ゼンハイズの MK4 というコンデンサマイクを立てて、ババッと取り込んだりとかして、マニャマニャマニャーみたいな感じで、皆様のお手元にお届けをさせていただいております。で、いつも通りね、このリアのクリーントーンから鳴らしていこうと思いますので、ぜひ、いろいろとね、感想とか、チャット、コメント、書き込みをしながら楽しんでいただけたら嬉しく思います。よろしくお願いします。それでは、ヤマハの1973年9月の風を
青春を、サウンドを聞いていただきましょう。こんなサウンドです。どうぞ。どうでしょう。ハーフトーン。こんな感じの音でございます。フロント。こんな感じのサウンドでございます。どう？なんかいいでしょう？なんか、この箱物特有のメロウな感じ、温かみのある感じ、優しい感じが主体とありつつも、なんかちゃんとこう芯があるというか、きらびやかなとこもあって、ピッキングの立ち上がりとかも良くてさ、なんかこう、弾いてても気持ちいいし、なんか聴いてても気持ちいいみたいな感じのさ、なんかいい、なんかいい音しない？なんかこう、ハイエンドとかそういう方向じゃないさ、なんかこの安心する音ですよね。なんかすごいこの聞いてて心地いいなーみたいな感じの、なんかいつまでも聞いていたいわーみたいな感じの、なんかいつまでも弾いていたいわーみたいな感じのサウンドがすると思うんですけども、どうでしょうか。ちょっとカッティングっぽく弾いてみましょう。フロントじゃねえ、リアにしてカッティングっぽく弾きます。ふぅ。こんな感じの音、元気なサウンドもなんかいい感じですよね。これまたね、行きましょう。こんなサウンドです。フロント。おお、ここか。こんな感じのサウンドでございます。めちゃめちゃ良くない？めちゃめちゃ良くない？で、そうだな、もっとこう、おしゃれな感じじゃなくて、もっとこのストレートなポップスっぽく弾いてみてもね、すごいこのいい感じで。してもすごくいいんですよね。でもやっぱり個人的にはね、やっぱこの袴っていうとね、ちょっとこのフロントとかにした時のこのメロウな感じがやっぱすごい心地よかったりとかするので、まあ、フロントにしてね、こうちょっと気持ちいいトーンとかも絞っちゃったりとかして、これ、ね、バキバキにするのもいいんだけど、若干ねこうね絞って。
ね、ハーフトーンでもすごくいい感じ。ちょっと気持ちボリューム、トーンか、トーン絞ってる。ルイス・エサ、ドルフィンつってる。こんな感じのサウンドですよ。なんかソロギターとかしてもすごくいい感じじゃないですか。ハーフトーンでもいい感じだし、こうね、ちょっとこの若干絞った時のこうね、フロント。サウンドもすごくいい感じなわけでございますよ。どう？めっちゃいいでしょう。なんかメローで太くて甘くて、なんかこのファットな感じでいいでしょう。で、これね、クリーントーンでもすごくいい音なんですけども、もちろんね、このクランチとかでね、ちょっとこう、ね、軽く歪ませてもね、すげえいい音なんですよ、これまた。これがね、この枯れ具合。まあ、普通にロックでね、なんだろうな、ちょっとロッケンロールな感じで。こんな感じでロケンロールしてもいいんだけど、まあ個人的にね、このフロントとかハーフトーンにした時のこの、この弾ける感じの、フロントにした時もすごくいい感じなんですよ、この。
こんな感じでちょっとね、ピックのね、ソロギターっぽい感じにしてもね、すげえなんかこう、めっちゃ気持ちいいんですよね。普通に今ちょっと今、単に練習してるぐらいの気持ちになっちゃいましたけども、すごい、ね。なんかこう、よくない？で、そうだな、トラディショナルな、なんかね、昔のサウンドのね、なんかこう、懐かしい感じの、なんかあるんだよな。例えばその、そうですね。他にもこの。こんなサウンドとか。だから割とね、こうね、リアにしてね、ちょっと軽くクランチにしてね、ちょっとリバーブ深めにしたりとかして、サンピックとか使ってね、ソロギター弾いてもね、結構気持ちよかったりとかするんですけどね。そんな感じのこのサウンドがまあ特徴、温かみのサウンドが、サウンドが特徴って感じのギターなわけですよ。ちょっとまあ強めに歪ましたりとかしてみましょうか。これはこれでまたいいんですよ。こんな感じの音。まあね、今、すごいめちゃめちゃちっちゃい音で出してるからさ、そんなにハウリングとかしないからいいんだけどさ、もうちょっと大きい音出すとね、ハウリングしちゃうんですけどね。こんな感じでできなくもないけど、まあちょっと、まあ良さはそんなに出てこないかな、みたいな感じはしますね。そんなギターなわけでございます。で、実はね、このギター、もともとオリジナルで付いてたピックアップってこれではなくてですね、実はこれピックアップ変えてるんですよ。実は。これちょっとピックアップがね、そのくたびれてる感じになってますけども、実はこれそういう、なんだっけ、リリック加工っていうのかな、そのくたびれてる加工をしてくれてるやつで、実はこれベアナックルっていうね、すごいめちゃめちゃいいピックアップつけてるんです。もう10年ぐらい前につけたんですけども、まあ当時でもですね、2発つけて5万円ぐらいかな。なんで2個でその5万円ぐらいするんですよ、ピックアップだけで。ね、なんか、ベアナックのミューズだっけかな、ちょっと忘れちゃったんですけどね。ミューズとか、そんな感じの名前の、まあ、リリック加工してあるタイプのものを、まあ、5万円ぐらいで買って、まあ、これに取り付けたみたいな感じだったんですけどもね。なんか、友達がね、ちょうどその SA の近しいモデルのギターを使っていて、で、それをね、そのベアナックル積んでたんですけどね。それ弾かせてもらったらすげえ良くて、SA シリーズこんなベアナックルと相性いいのみたいな感じで。で、それでこう、僕も買って、取り付けたっていう感じなんですけどね。だからピックアップも何気にすげえ高級品っていう、そんな感じのギターなわけでございます。その他のパーツはね、まあ大体オリジナルで構成されているんですけれども、まあ特に、欠品とかがなければ、このカバーが欠品してますけども、その他他に多分交換パーツとかもないと思うんで、多分ほぼほぼオリジナルだと思うんですよね。まあそんな感じのギターなわけでございますよ。いかがでしょうか。まあね、50年以上前のギターだからね、ちょっとこう、メンテナンスすればいいんだけどさ、ちょっとこのガリが出たりとか、少しこう接触不良があったりとかするんですけども。まあそれでもね、すごい良くなってくれてる、すごいいいギターでございますよ。ビル・ローレンスと同じく、多分このギターも一生弾き続けるんじゃないかな、一生持ち続けるんじゃないかなと思っておりまして。まあ少なくとも誰かにあげたり売ることはもう絶対ないと言い切れるんですけれども。うん、ずっとこう、一生を共にするんだろうな、みたいな感じの、ギターでございます。いかがでしょうか。まあ、ヤマハ SA90 とか探せばですね、まあ少なからず中古見つかりますが、若干
番最近このジャパニーズヴィンテージ界隈ってなんかね、プレミア価格っていうのかな、なんかちょっとね、その値段ねえよみたいな、その価格はねえよみたいな感じの、値段をつけてる方が結構いらっしゃるのでね、なんかこう20万とか出してまで買う気だじゃないと思うんですけれども、まあなかなかね、手頃な価格で出回ってることもね、あったりとかするので、まあもしね、皆様のお財布と事情があってですね、もしどっかで見かけることがありましたら触っていただけたら、嬉しく思います。そんな感じのヤマハの SA90 というギターでございました。一応僕自身はこのギター、ピックアップ交換して、そうだな、一応このナット交換して、ナットがね、もう欠けてたんでナット交換して、あとフレットも確かこれ交換しますね。ね、ちょっとなんかフレットがだいぶくたびれてたんで、フレット交換させてもらって、で、そう結構いろいろやったわ。指板修正とかもしたわ。だからなんだかんだで買って10万円ぐらいかかったのかな、ピックアップ込みで。うん、そう考えると結構いじってるな。すいません。ちょっとオリジナルの状態とか言いましたけど、いじってますわ。嘘つきました。結構いじってます。フレット交換、指板修正、ナット交換。で、全体的なネック調整。あと、サーキット周りの配線を、ちょっとやり直しをしてもらったので、この辺の取り回し交換、ピックアップ交換。まあ、その辺してもらったのかな。まあ、そんな感じでございます。できるだけね、その見た目は変わらないように、ね、こういうレリックのものとかね、オリジナルパーツとか使ったりとかしてるんですけど、まあ、ちょっとそういうとこはいじってるっていう感じでございますが、今回はその SA90 の、ご紹介でございました。一応まあね、この歌いすカフェに来ていただければ、このギターは常にありますので、竹田さんちょっとあのギター触ってみたいんですけど、みたいな感じでいただければ、全然試奏していただいたりとか触っていただくことは可能でございますので、もしお店に来てね、触ってみていいぜという方がいらっしゃいましたら、ぜひお声掛けいただけたら、幸いでございます。そんな感じで今日は SA90 の紹介でございました。いかがでしょうか？もしね、何かご意見、ご感想、リクエスト、その他もろもろありましたら、チャットなり、コメントなりで、書いていただけたら嬉しく思います。まあ、今日も結構20分超えのいい長さだったと思うんで、そろそろ終わりさせていきましょう。今日も最後まで雑談動画お付き合いありがとうございました。ありがとうございます。ではまた違う動画でお会いしましょう。さよなら、グッバイの前に、ちょっと最後にお知らせでございます。私、滝沢勝成、神奈川県相模原というところでギタリストなどをさせていただいております。歌いストカフェという場所なんですけれども、対面のマンツーマンで皆様からいただいた質問に全部答えるというですね、私が知っている内容ならば全てお答えしますよみたいな感じのレッスンをさせていただいております。ちょっと遠方で神奈川までは行けねえよという方もですね、スカイプレッスンなどもやっておりますので、もしよければそういったものもご検討いただけたら嬉しく思います。よろしくお願いします。もしよければ、概要欄の方からチェックしていただけたら嬉しく思います。よろしくお願いします。それでは長い動画、最後まで動画のご視聴ありがとうございました。また違うところでお会いしましょう。さよなら、グッバイ、じゃあねー。